どうも、セイラです。いつもコメントやグッドボタンありがとうございます。今回の動画では、人との関わり方がわからない人の問題点とはということで話していこうと思います。今回の内容ですね、コミュニケーションを取る上で非常に重要な話になります。こちらが分かっていないと、別に今人から嫌われていなくても人間関係に問題が起こっていなかったとしても、これから関係性が深まっていったりとかっていうのがなかなかしなくなってしまいます。逆にこれをちゃんと理解していれば、コミュニケーションにおいて自分ってどういう振る舞い方をしたらいいのかなとか、自分の武器って何なのかなみたいなことを一切考えなくても人間関係が深まっていく。人との関係性がより良くなっていくということが起こってきますので、ぜひ今回の内容を日々実践していってほしいなというふうに思います。で、人との関わり方がわからないということで、まあ何を話せばいいのかわからないとか、誰とも関係を深めていけないとか、人との仲良くなり方っていうのがわからないから知りたいみたいなふうにですね、コミュニケーションに悩んでいる人っていうのは少なくないと思うんですけれども、まずは、あることを明確にしていくことが大事なんだよということなんですよね。関わり方がわからないとか、自分の立ち位置がわからないとか、どういうふうに話をすればいいのかわからないっていう時っていうのは、実は明確になっていないことっていうのがあるんですよ。じゃあ明確になっていないものが何なのか。それが最高の自分の状態だよということです。これどういうことっていうことなんですけれども、最高の自分っていうのは、要は自分の理想像だですよね。どういうふうな自分になりたいのか、どういったものを届けている自分になりたいのかということです。これは別に何か能力を持てるとか、そういうことではなくて、本当に自分はどういった関係性になりたいのか、どういうふうに人に影響を与えていきたいのかということをちゃんと明確にするということですね。届けたいものが明確になっている。これが非常に大事だよということなんです。自分は相手に何を届けたいんですか？自分の関わることによって相手にどうなってほしいんですか？ここをちゃんと明確にしていくってことがまず大事なんだよって。それが明確になっていないから、どう立ち振る舞えばいいのかがわからないし、どういうふうに行動すればいいのか、どういうふうに話しかければいいのか、どういうふうに話しかけられた時に答えればいいのかっていうものがわからないから、わからなくなってしまうということなんですよね。だって、自分が売りたいもの、自分の自社のね、最高の商品っていうものが何なのか分かっていないのに、うまくユーザーに説明ってできないじゃないですか。広告作ってって言われても作れないですよね。何を届けたいのかっていうものが明確じゃなかったら。でも、あなたは冷蔵庫を売ればいいんだよって言われたら、そっか、じゃあこの冷蔵庫のいいところを伝えればいいんだなっていうふうに、自分の中で明確化する。だから伝えることも出てくるし、じゃあどういう冷蔵庫この子が欲しいのかなってことを考え始めるしっていうことで、その自分がどういうふうに関わっていくのか、どういうふうに話していくのかっていうきっかけが生まれますよね。自分が届けたいもの、届けられるものっていうものがしっかりと明確化していない状態では、それはコミュニケーションにおいて自分がどう関わればいいのか、どう振る舞えばいいのか、どう話せばいいのかっていうことはわからないよねっていうことなんですよ。だから自分の中でしっかりと自分は何を届けていくのかっていうことを明確化しなきゃいけないよということなんですよね。僕自身であれば、例えば僕だったら癒しの空気であったりだとか、笑顔になってほしいとか、まあそういったことっていうのは常に意識しながらコミュニケーションを取るようにしているんですよね。せっかく僕と話すのであれば、必ず何か一つ勇気が出るような言葉をかけたいし、何かちょっと元気が出るような、ああ、なんか自分つまらないことにこだわってしまっていたな、みたいな風に、ちょっとでも気持ちが軽くなるような、そんなコミュニケーションを心がけたりだとか、僕がメールを打つときであれば、必ずこのメールの中で、この人が一日生きる何かヒントを与えれたらいいなっていう風に思って、メルマガを書いているしね、LINE コラムだってそうですよ。本当に、この人が何か呼んでくれた人がね、自分の人生一つでも変えてもらったら、今までの自分のね、なんか、こだわっていたものとかを捨てられて、心が軽くなってくれるような、そんな未来をイメージしながら書いてたりするんですよ。そうやって、とにかく、自分が何を届けたいのか、相手にどうなってほしいのかっていうものをちゃんと自分の中で明確化しているから、そこに向けてコミュニケーションを取ることができるし、そこに向けて何か話すことができるし、行動することができるということなんですよね。だからまずは、あなた何が届けたいのっていうことをちゃんと明確化するっていうことをやっていてほしいということなんですよね。そうやって、自分が届けるものっていうものをしっかりと決めた上で、そこに日々、チューニングしていくのが大事だということなんです。
自分の理想を決めました。まずね、自分は相手を笑顔にするとか、癒すとか、ね、勇気を与えるとか、熱くさせるとか、まあ何でもいいんですけれども、そういったもの、自分が何かを届けているものっていう、届けている状態、自分の心が落ち着いている状態とか、まあそういった自分の理想の状態っていうのがあると思うんですけれども、そういった理想の状態っていうのをしっかりと決めて、そこに毎日チューニングしていく、合わせていくということなんです。人はね、基本的に性格が悪くなっていってしまったりとか、なんか考え方がどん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 ずれていってしまうときっていうのは、一番初めにちっちゃなずれが生じているんですよ。そのちっちゃなずれを修復せずに、そのままずれていく、ずれていく、ずれていく、ずれていくっていうことを繰り返してから大きくずれていってしまうということが起こってしまうんですね。楽器だってそうですよね。ちょっとしたずれっていうものを放置し続けていた結果、だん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 ずれていって、最終的には、元々の音どこ行ったんっていうぐらいですね、音がずれてしまうということが起こったりするわけなんですよ。人間もそうで、本当にちょっとしたその時のね、なんていうかな、悪い影響、例えば何かネットニュースとかを見てて、なんかね、復讐心とかみたいなものが煽られてしまったとするじゃないですか。で、その復讐心をもとに人間関係を見てしまって、それで人間関係を見てしまった結果、あの人って自分のことをこういうふうに思ってるんじゃないだろうか、みたいな猜疑心が出てきてしまったりとかってするんですよね。で、そうやって猜疑心が出てきた時に、あの人なんか自分のことをなんかすごく嫌ってる気がするな、自分に対して冷たいなっていうふうな、なんていうかな、フィルターがかかって人を見てしまうようになるんですよ。するとどうなるか。相手は、自分別に、この人のこと何とも思っていないのに、なんか急に避け始めたな自分のことってなるわけじゃないですか。こっちは相手のことを自分のこと嫌ってるって思ってるから避けていたんだけれども、相手からしたらわけがわからないわけですよね。急に避け始めたなってなる。すると、なんか話しかけづらいから話しかけないでおこうってなる。するとこちら側は、あ、やっぱりあいつ話しかけてこないな、自分のこと嫌いなんだって言って、どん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 ずれていくみたいなことが起こるわけですよね。こうしてずれていくことによって、コミュニケーションっていうものを破綻していくわけなんですよ。なので、こういったずれを起こさない、自分の心の状態をずれさせないっていうことが、まず相手を正しく見る、クリアに見ることにつながるし、コミュニケーションを見誤らない、そういった状態にしていくことができるんだよって。だから、ずれてずれておかしくなっていく前に、毎日チューニングしていく。毎日自分の理想にチューニングしていくっていうことが大事になってくるよということなんです。だからこれからやってほしいことっていうのは、とにかくチューニングするために自分の理想の状態っていうものをメモに書いて毎日見るっていうことをやってほしいんですね。私は人を笑顔にしますとか、私と関わることで相手は癒されていきますとか、私と話せば心が穏やかになりますみたいな、何でもいいんですけれども、そういったものをしっかりと書いていくんですよ。書いて、ほんとスマホとかのね、壁紙とかにしといて、それを毎日見るんです。それを毎日見て、自分が、あ、そうだった、自分が大事にしてるのはこれだったって言って、毎日毎日そこにチューニングしていく。そうやってとにかくできていなかったとしても、それを毎日見て合わせようとすることが大事なんですよ。できていないということを認識することが一番大事で、本当自分が忘れててしまうんでね、よくね、初心に帰れみたいなことって言われるでしょ。でも初心に帰れって何で言われるかって言ったら、初心を忘れるからなんですよ。だから忘れないことが大事、そこにずっと意識を持ち続けることが大事だから、毎日メモに書いて見てねっていうことなんです。自分がどういう風になりたいのか、何を届けたいのか、どういった自分になっていきたいのか、それをずっと覚えておけるようにメモにしっかりと書き残して、それを毎日見ていくということですね。これを意識してやっていくと、本当にですね、自分がずれていくことなくですね、常に自分が届けたいものが明確になって、人との関わり方っていうのも、届けるものがね、ちゃんと明確化すれば、人との関わり方っていうのは全然迷わなくなりますので、ぜひですね、このメモに書いてね、自分の理想っていうものを毎日見ていくということをやっていっていただけたらなというふうに思います。で、こんな感じでですね、自分のアンテナがどこに立っているのかっていうことっていうのはものすごく大切で、相手に何を届けられるかっていうところにアンテナが向いている人っていうのは、やっぱりコミュニケーションがうまくいくし、逆に、自分ってどうすればいいのかなとか、なんか自分ってどうやったら気に入られるかなみたいなことばっかり考えている人っていうのは、やっぱりですね、アンテナがね、どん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 ずれていってしまうので、自分が愛されるためにはどうすればいいか、どうすればいいか、どうすればいいかって言って、人から奪うようなコミュニケーションっていうものに落ちていってしまうっていうパターンもよくあるんですよね。なので、自分の心の状態を常にどこにも置いているかっていうのはめちゃくちゃ大事で、どこを目指しているのかっていう、そこがコミュニケーションにはかなり肝になってくるんですよ。そういった心の状態、この人は前向きだなっていうと、この人って後ろ向きだな、自分のことしか考えてないなっていう人とでは、やっぱりね、なんか自分が話す側だったとしても、コミュニケーション取りたいって、なかなか思えないじゃないですか、その自分のことばかり考えてる人とはね。だから、常に誰かに何かを届けるんだ、自分の理想を叶えるんだっていうところに、
ベクトルが向いてる人っていうのは人間関係も自然とね、いい方向に進んでいくんだよということなんですよね。で、そういった相手を幸せにしていたりとか、相手に届けていけるような、そういったコミュニケーションの方法っていうのを僕は届けていきたいなっていうふうに思っていまして、そちらをこの YouTube よりもより具体的に話しているのが僕の LINE コラムになります。で、LINE コラムに参加してすぐに受け取れる、あざとい人たらし術っていう電子書籍があるんですけれども、こちらですね、最近、とうとう1万2000人の方がね、読んでいただけるようになりまして、本当にね、こんなにね、たくさんの方に読んでいただけるなんてっていう、本当にね、もう感無量なんですけれども、本当に、僕がね、伝えたいことっていうのは全てここにね、詰まっていると言ってもいいぐらいですね、本当に自分の思いであったりだとか、僕のね、昔のね、この発信をするまでのストーリーであったりだとかっていうのも話してたりとか、それ実際にね、これを日々意識していったらコミュニケーション本当に良くなっていくよっていう3ステップが解説してされていたりだとかね、本当盛りだくさんな電子書籍になっておりますので、ぜひですね、こちら読んでみていただけたらなというふうに思っております。こちら動画説明欄にですね、リンクを貼ってありますので、そちらから LINE コラムに参加していただいて、参加していただいたらすぐにポンと自動返信でですね、このあざといたらし術っていう電子書籍が届きますので、そちらをですね、ぜひ楽しんでいただけたらなというふうに思います。ということで、今回の内容をまとめておきますと、関わり方がわからないとか、人との話し方がわからないっていうのは、自分の中に届けたいものであったりとか、理想の自分像っていうものが明確になっていないっていう部分が原因となっているんだよということなんですよね。なので、その理想をしっかりと明確にして、そこにチューニングしていくと。毎日毎日、自分ってこういう風になりたいんだとか、自分はこういう風に届けていきたいんだっていうものをちゃんと毎日見てチューニングしていく。初心を絶対に忘れないということですね。これを繰り返していくんですよ。そのためにも毎日メモをしっかりと見返すということですよね。僕のおすすめは本当にスマホにポンポンポンって書いちゃって、いつも見れるところに壁紙とか、本当にね、ロック画面とか、そういうところに置いておくっていうのもすごくおすすめしていますので、ぜひですね、自分が大事にしたいこと、自分が届けていきたいものっていうものはメモをして、毎日見返していくということをやっていってもらえたらなというふうに思います。ということでですね、今回の動画は最後になるんですけれども、このチャンネルでは自然体で愛されるとになっていくために、自分の心にあるメッキを剥がしていく方法を解説し、見てくれる人が自分の本来の魅力を発揮している状態を目指しています。人はこれまでの人生の中で偏った考え方や思考の癖を持っていて、それが原因でね、こうならなければならないという思い込みを知らぬ間に作り上げてしまっているんですよ。なので、まずはその心のメッキを剥がしていって、本来の自分の良さであったりとか、温かみを思い出していくことが大事なんですね。これだけで世界の見え方がガラッと変わるし、自分も他人のことも許せるようになるし、心が明るくて軽くて温かい状態になっていくんですね。僕の理想は、その心の状態になった人が、周りの人たちにもその明るさとか軽さとか温かさを伝えて感化していくようになっていくっていうことなんですよ。その連鎖が人を下げ進む一言をなくすし、傷つける言動をなくすし、孤独で冷たくて悲しい人たちをゼロにしていくと僕は信じているんですね。その理想を持ちながら僕は日々動画であったりとか LINE コラムだったりとかオンラインコミュニティで発信をしていっていますので、もし僕の思いに共感したとか一緒にその世界作りたいなっていうふうに思っていただけたのであれば、ぜひチャンネル登録をして僕たちの仲間に加わっていただけたらなというふうに思います。では今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。セラでした。ありがとうございました。